ああ、おはようございます。生放送、いつも通り赤坂来てますけども、皆さんお元気ですか。状態はいかがですか。まだまだ、しのいで、行く今日この頃ですが、私の方も、なんかバタバタバタと動きつつ、京都行ったり、展覧会が、火曜日からスタートしております。その前でちょっとスタンバイで2泊したりしてですね、このラジオの、みんなが協力してくれてる元々のアートのこの、パッケージがみんなくれとか自分たちで作ってくれっていうのも、展覧会の会場から、文化博物館から歩いて200メートルぐらいのエースホテルの方でみんなのリスナーの、池袋から今度はみんなの作品も京都のエースホテルのフロントの、大きな広場で皆さんのが飾ってありますんで、そしてみんなその後、コロナよどっか行ってしまえっていうテーマを後付けではございますがみんなにもらった千羽鶴というか、ミクロの鶴でっかいのは何人かいたけどそれ入んないからもう外しといたからな、みんなの鶴もですね、このコロナが早く元の生活に戻るという思いも含めた、それも箱の中に入って飾ってありますんで皆さんの協力もありがとうございました。そして、私の京都といえば松島ホールディングスの、スマートの、ところにも、アートカー、リチャードの車も3箇所ぐらいでまあなんとなくぐるぐる回っていただければ、そこでお茶を飲みながら、展覧会見たり、そしてホテルエースホテルさんとコラボさせていただいた作品、あと富山のガラスもエースホテルさんとそこにもちょこっと飾ったり、私の展覧会の方でも飾ってありますんで、京都無事オープンして、平日からスタートしてもうですね、恐ろしいぐらいの人が皆さん来ていただいてありがとうございます。1万2000人超えてるって、4日間で1万2000人っていうのはですね、もうびっくりしたんですけど、まあほぼほぼ話半分で聞いていただければ4、5000人ぐらい皆さん入ってるようなんで、ありがとうございます。これ1ヶ月ちょいやってますんで一つよろしくお願いします。そんでもって、ちょっと帰ってきた次の日、またこれが私のインスタの方の動きで、YouTube を頑張ってるココリコエンド、そこにたまたまの流れで、その YouTube で音楽やってんのかな、みんなミュージシャンになりたいんだな、そのミュージシャンの活動もしてるという加納栄子がたまたま、これギャオの方でもずっと映像は回ってますが、まあ私のインスタの方の生もやって見てた人たちも、アートの展覧会がオープンしていきなりそのインスタのライブでみんな混乱してたって噂もありますが、絵見ないでインスタのライブをみんな個展会場で見てるからもう落ち着かないっていう、そういうクレームもいっぱい来たぐらい、加納栄子が、参加して、木梨サイクルで生配信の、ギャオの、中継もやりましたね。その流れで自転車3台を遠藤が買いにまた来るっていうくだりから、そういうことになってったんですが、そんな中には1台は、この TBS の安倍ちゃん、安倍ちゃんの、自転車を作ったり、安倍ちゃんがなぜかわかんないんですけど、もうなんつかラジオのディレクターじゃなくてスーツ着てましたから、営業の安倍ちゃんにもうなりつつあるというですね。まあ今日はもちろん来てもらってますが、その安倍ちゃんの自転車作ったり、そして加納栄子と、うわー、天気のいい火曜日の午前中、なんて言いながら3人で、よし、車乗って、今度はそのまんま、今日の思い、2人の曲を、矢吹スタジオで、矢吹バンドと共に急に呼んで、一曲作っちゃおうっていう、そのくだりが、来ました。今早く曲書いて。今、マジですか？マジだって、加納栄子が担当しまして。で、今日も詞も書け。もう詞も、それでどんどん作るんだ、なんていう、流れが、もう起きたんですが、その前に、こう、矢吹スタジオの近所である所さんのところに急に二人連れて行ったら、あの二人もテンパり始めて、所さんにアメリカの、オールドスタイルのアンティーク車を3台自転車もらうって、なんかその日で、1日で6台の自転車が動いたっていうことになりながら、もうその興奮のまま歌にしたっていうのが加納栄子の歌。これがミュージシャン、もう整いました。1番しかできてませんが、ちょっと、ココリコエンド、そして、加納栄子、そして私の入る余地があるのかなと思って、意外に自分、2人の思いが、
幸運の歌なんで、その日の素晴らしい一日だったと思ってなんか作ってくれたみたいなんですが、入るところがなくて、コーラスの方に一応回ってますんで、ちょっとコーラスだと結構ボリューム小さいんで上げ気味のコーラスにしてますので、これタイトルがココリコエンド、あと狩野英孝でまだタイトル決まってないみたいなんですが、まあ、おいおい今日の、まだ火曜日から土曜日のこのデモテープとかほぼほぼもういい仕上がりになってる一番、ちょっと二人が作ったその日の歌、火曜日の歌をちょっと聞いてください。この曲です。っていう、まあ、皆さん聞いていただきまして、一番、見事な、上がりで、やっぱ遠藤と、もう、遠藤も歌うまいし、素敵な、なんですか、ミュージシャンの活動もしている狩野英孝ですから、曲、そして詩が、この日、生まれて、すぐレコーディングして、すぐ整えて、今日かけてる次第なんですが、で、それを聞いてですね、まあ、私の方はコーラス担当なんですが、それを聞いて、あれ?ちょっとなんか、ちょっと待って待ってって、本当に急に、これもゴルフ帰りのホリケンが現れまして、なんで二人で進んでんのみたいな。なんでなんか、悔しがってるホリケンが急になんかモンブラン6個持って現れて、ちょっとなんか悔しいなーなんていう話から、2番を、どうやらホリケンが入ってくる。で、俺もなんか参加してないから、じゃあ2番ホリケンちょっと担当してすぐ詞書いて、すぐレコーディング始めるぞって言って。で、まだレコーディングしてないんですが、ホリケンの方から、デモテープが、まだメロディーにも載ってないです。自分の携帯でこう、自分の詞を載せて、こう、仮歌を送ってくれたんで、こういうのどうですかみたいなのを送ってきたんで、ちょっとその2番に、今の曲の2番にこれを当てがうっていう、ちょっとホリケンの2番聞いてください。窓開ける開けない部屋の空気入れ替えよう、いやだ花粉が入ってくるから、そう思った人が閉めればいい、何気なく揉めてたのに、いちごに練乳かけた日になりました。夢の中で見る夢みたいに、 T シャツと帽子いっぱいもらって、ダンボールの欲しいもみんなで分けてたら、やばいこんな時間お家にダッシュ。このデモテープが私のところに届きまして、これで2番どうですかと。で、まあ、1番は、何ですかね、遠藤と、加納が行くんで、2番ホリケンと俺でこれで行けって俺に指示が来ましたんで、ちょっと、これ、ちょっと問題起きまして、なんかこれがまとまるのかどうかっていうのも、ちょっとこれを持って明日多分、みんな集合して、会議が行われる。この詩が外されるのか、ホリケンはいらないのかとかですね。世田谷には行くのは当たり前なんですが、そこでなんか、ちょっと明日また、来週にはフルが、整う予定です。これもちょっと楽しみにしていただきたいんですが、まあ、それは、細かくはギャオでも見れるし、エンドの YouTube の方でも回ってるみたいなんで、この辺もちょっと後半楽しみにしていただきたいと思います。まあ、そんなことでね、ちょっと、私の近場の人で言うと、これもお知らせなんですが、竹山が、まだダメですまだダメですとかってね、几帳面にこう、まあ、この TBS スタッフのも音源を聞いてもらってるらしいんですが、どうやらミュージシャン活動で、鈴木おさむと、やはり、ね、こう、がっちり組んで、かなりクオリティ高いメッセージの曲が、できてるんで、いち早くこの番組も含めて、同時に竹山から発信するとともに、このラジオでちょっと聞いていただく。ちょっとみんな音楽活動をですね、どうやら、みんな動き始めてて、歌方面もちょっと、少し遊びつつ本気で、
強いメッセージをみんなに届ければいいなと思ってますが、まあもちろんね、まあこの後紹介しますけど、まあやっぱ音楽はやっぱりこの人だなっていう方も今日、先週はストーンズ、慎太郎が来ましたんで、今週ももう飛び切りミュージシャンがゲストで目の前に座ってますから、この後のゾーンでちょっと紹介しますが、もう俺の音楽の方も一つ、BS、TBS さんの方で、今日の、夜、サウンドインエスという、番組で、夜、6時半から7時の30分の番組で、服部プロデューサー率いるディレクターチーム、そしてガムラムチームスタッフが、トップミュージシャン、松田加子さんの旦那さん、沢橋くんとか、矢吹くんとか、もうトランペットのトップ、パーカッションのトップ、30人体制の、弦、なんですかね、キーボードから、バイオリンからとんでもない、こういう世界が音楽であるんだっていうところも僕も味わいながらまた行かせていただいたのが、今日6時半から7時で、3曲歌わせて、それもフルコーラス3曲、僕だけで、30分の音楽番組に参加させていただいたということで、今日6時半、7時で30分やってますんで、BS、TBS さんの方ちょっと見ていただければ、ああ、いいな、音楽。愛ちゃんも急に出るくだりがありますんで、これもリアルにガチで、急に愛が来たんで、急に一緒に歌ってもらったっていうですね、3曲目もあると思いますんで、その辺もちょっと見ていただきたいと思います。さあ、一旦ですね、ここで。土曜朝6時。土曜朝6時、木梨の会。番組オフィシャルパートナーの札幌一番、オズパーク、エコリング、ブレインスリープ、他各社がお送りします。丼に注がれたまろやかなスープに、プリップリの縮れ麺。トッピングは厚切りチャーシューと山盛りの紅生姜。最後に切りごまをかけて、冬はおうちで。札幌一番。塩豚骨ラーメン好評販売中。土曜朝6時、木梨の会。今朝のアシスタントは TBS アナウンサーの篠原里奈です。TBS ラジオクリーンサタデー。この時間はみんな電力より供給される長野市木梨にある水場小発電所で作られた電気でお送りしています。さあ、そんなところで今日は目の前には篠原里奈です。あ、篠、おはよう。篠です、よろしくお願いします。篠も忙しそうに、ちょっと遅れましたと言いながら、バレンタインの皆さんのお菓子等が、私も個人的にいただいたり、篠が、動いております。そして、篠の横には今日は朝から朝似合う人なのかな、どうかしら、お名前どうぞ。どうも、夜の延長ですよ。ミッツマングローブです。うわお、ミッツ、おはよう。おはようございます。来てくれたのね、ミッツ。やっぱすごいね、本当にこんな声になるんだね、朝って。なんかやっぱ出ない感じ。出ないわね。そう、いや、これだってびっくりした、今日4時45分に起きたんだわ。普通だともっとずっと延長して、飲んだりお店やってる頃は、まだ、まあ今日だって土曜日でしょ、もう週末盛り上がって、まだ下手したら営業してるかもしれない。昔ならね、そうなのね。最後に1曲歌ってから締めようかなんつって。なるほど、その時はもう何、結構な量いっちゃってるの。もういっちゃってる。あとは帰って整えて寝るだけ。違う違う、その後どこの店行くかずっと連絡しておきます。夜の人が来たわよ。、今日はぐるっと回って延長してますが、ミッツ、その節の、ギャオ生配信はありがとう、ありがとうございました。楽しかった。楽しいっていうかミスだった。ミッツってああいうとこで歌ってっつったら、うん、いいわよってさ、ちょっと待って何しようかしらとかさ、なんかそういうなんか、いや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 とか、全くない人なのよ、この方は。そうなのよ。それで、まあ、あの芸能のことだけじゃなくて、まあ、世の中の流れとか、テレビの流れ、そして、まあ、大体政治の流れから、昔から三つとマッツ。恐ろしい二人よね。マッツがね、ね、もう10年以上経っちゃいましたよ、かれこれ。そう、最初にお会いしてから本当、うん、あの、まあ、もちろんテレビとかそういうところよりも先にね、まあ、ちょっと知り合いのお店とか、
まあ、遊んでる場所が昔一緒だったんで、うん、まあ、3つなんか合流できて、うん、その流れからもう十何年経ってますが、ね、3つそのなんつんだろう、なんつんだろう、その昔、うん、自分が表現者としてダンサーでもあり踊り子でもあり歌い手でもあったからスタートしてるでしょ。もうずっとそこなんですよ、本来は、うん、そう、うん、本来はそれそんな小難しいことを毎週考えてテレビで喋る人生になると思わなかったの。そう、うん、だからさ、それはだから俺三つにちょっと三つ三人で、まあ三つと松子と三人でどうしてもなんか、ね、なんか一曲 やりたいって言って、その思いを、まあ、去年の三人だけの回をね、うん、楽しかったよこれ、ね、もうこの二人ずっとおしゃべりして面白いからねね、バックバック食べながらずっと喋ってたわ、ね、これがだからそう、まあ、まあ、お酒の、まあ、食事もしながらなんだけど、うん、こうなんつうんだろう、次に進むこういうのがいい、ああいうのがいいっていう発想とかアイデアがやっぱこの姉さんたち2名いるとね、こっちの方がいいわよとかさ、うん、まあ、楽しい、この曲いいわねとかもう止まんないから、止まんないよ、そうそう、あんま覚えてないってそこら辺も含めてね、だこういう会が、まあ、みんなにもなんか新しいことやるときに、なんかこういうことをどんどんみんなでこうアイデアとか出すと、うん、まあ、自分のアイデアだけじゃなくてこっちのがいい、こっちのがいいが、うん、それぞれ持ってる方だから、でもそれをね、最終的にピシッと集約していろんなエッセンス取り入れて、これどうってやっぱりね、のりたけさん出してくださるんだよ。それがすごいの。なんか、まあ、楽曲このムード、このムードでだったら本気にいけるっていう曲が、うん、ちゃんと出会えてるから、ね、ミツこれ聞いてみて、マツコこれ聞いてみて、すぐ盛り上がっちゃって、ね、そうすると昔のようなマツコとかミツコがもう一回全く今の仕事とは別に、まあ、それぞれの皆さんお仕事忙しいから、じゃあ3人で集まった時はこういうビジュアルでこういう風に表現したいとかっていうのがきっといつか、今年中に、またアルバムの1曲かもしれませんが、どこかでみんな、でちょっと聞いてください。この衣装を作る人たちが泣くのよそれで理想ばっかりどんどん広げるから、うん、そんな尺の布売ってませんとか、ね、これな、ミツコが反物から作らなきゃダメですとか、ね、もう一緒になっちゃうんだよね、うん、あなたそこそんな首入れてませんとか、ね、サイズ感でしょ、ね、すごいね、マツコさんが自分で描くね、あのデザイン画ってね、本当になんかスーパーモデルみたいなね、こんな首入れてんの腰のところは、でそれを全部衣装さんが全部こう引き直して全部こう三角形にしてね、そうで最終的にトルソーってあの衣装のほら招きみたいなの、はい、あそこにあの、ね、こたつ布団を貼ってそっから形取るのそういうほら昔があってステージに立ってたりしたら、もう二人が一緒だから、ま、だそうなんだろうなって今も聞いても、ま、間違いなくそう思ってた通りの動きだからそれで3つの場合はさ、3つあんたいくつあるの、190ぐらいあるんじゃないの、私ね、そう、うん、調子いいとね、調子いいと190、ヒールつけると190超えるでしょ、から、ね、そう、それで頭のボリュームだったらあんた2メーターの女よ、この子じゃあ、まあ、そりゃいくわよ、迫力あるわよこれ、私負けらんないのよね、なんかまたもう一回このね、あの何て言うんだろう、まあ矢島美容室の中では女子やらせてもらって、こう歌とかでね、ドレスを着させてもらったりしたんだけど、もう一回この、ね、今度マツコとミツのこの中で3人でこうなんかどの方向性でいくかね、ちょっとね分からないですけど ね、それをこれからちょっとミーティングしながらやる、いいヒールも履きたいよね、ね、あれね、ヒールなのかね、うん、おしゃれは我慢って言いますからねそう、やりすぎ注意なのね、やりすぎ注意だけど、そう、おしゃれは我慢なのなんかね、張り切っちゃうとどんどんやっちゃうのよね、うん、なんかこれで面白い方がいいのかとか、いや面白いんじゃない、この詩を伝えるためにはどうしたらいいか、3人のこのパッケージとしては どういうふうに起こるのかっていうの、もうそういう話がね、もう止まんなくなっちゃうから、それぞれもう3つと待つことでもこうババババンなんてやり合うからそれ見てるのがすごい楽しそうに見てた、そこ3人並んでセンターは、それが問題なのよ、それが問題なのよ、そう、センター決めよ、これ迫力ある、すごい、2名いらっしゃるんで、
だ一回ちょっとね、あの店の外出てね、あの屋外でねちょっとこう並んだり回ったり歩いたりしてみたどこが一番こうしっくりくるかね、くるかなっつってね、そうこれ問題が起きるよ、これだからもうね、女子アナ3人がセンター誰だみたいな、そうもう日じゃないぐらい、いやいやいや同じこと、誰が一番お似合いなのか、しっくりくるのか、先輩だからなのか、はい、そうじゃなくて、美しいラインを持ってる方なのかとか、こういろいろ起きるわけだから3つだからそれを意識し始めたっていうか、まあその夜の世界も含めた時代から、うんうん、なんか表現をして踊り子として、そうね、もうかれこれ21年になります、デビューして、でその世界がこの間生でも歌ってもらったように、この今日もうラジオの中ではいつも上位をアニマライザーを、それね、そう、それが何なのかってことをちょっと今日ね確かめに来たんですよね。ええ、どういうことで、いやいやもうほらずっと、ね、寝てる時間にやたらと、うん、やたらとなんかこの曲がいろいろ各曲あのね各方面で盛り上がってるらしいので、そうなんですよ、だからね、うん、本当は曲だけでしょ、本当はビジュアル込みで、もうだからこの間ちょこっとその生愛人で三つの歌ってる姿をこう拝見したんだけど、やっぱり違うなと思ってねこの曲ちなみに何年前のこの皆様おなじみの、うん、アニマライザー、今週でもう連続第1位のアニマライザーですか、はい、アニマライザーはいつだろう、4年ぐらい前、4年前、アルバムの中の、そう、最初シングルで出して、うん、でアルバムに入れてって感じで、多分アルバムバージョンの方をずっとかけていただいてるんですよね、うん、そうだと思います、そうだと思います、そうですよね、いろんなバージョンがあるの、そうなんですよ、そうですか、それ誰かの、そういうの、そういうの好きだから、そうですか、そう、そう、ちょっとさ、はい、本当に一回聞いてもらって、一番ちょっと聞いてもらって、その思い、歌とか表現とはどういうものかを、先生に伺いたいわじゃあ聞いてちょうだいアニマライザー、本物だわこんなのをね、毎週こんな早朝からかけてるって将棋の沙汰じゃないですよいやいやいや何をやってるんですか、いやいや、これはやっぱ作る時に3つの指令行くわけ、これ歌詞、そう、私がつけた、そうでしょ、で3人組でずっと動いてた、そうそうそう、3人組これね、そう、星屑スキャットっていうグループでやってるんですよ、なるほど、その中の1曲をね、そうなんです、何もない、またちょっとね、その3人とはちょっと違う3人をこう演じてみたいんで、うん、表現したいんでね、うん、これ新しくちょっとね、これはもう全然違うものになるでしょう、ノリさんがどういう感じになるのかってことですね、いやもうね本気よ、本当に、じゃあもう本気になるしかないの、あの英語の早口みたいなやるうわあの曲に入れるかなねいいかもしんない、そうね、あそこはもうそう、2人にもレコーディングの時ビヨンセになったつもりで歌えっつってみつみつ、今週の内容はさ、やっぱ女心の女心なのか、その男が女になっていく感じなのか、とにかくこう夜のこう縮まりそろってグーッといって、うん、で男引っ掛けてみたいな、そういう曲ですよ、いいわね、さすが本物よヘッドラインニュース、新宿西口ヨドバシカメラ、東洋熱工業、大谷さんの提供でお送りします。土曜朝6時、木梨の会。はい、6時半になりました。6時半、木梨の会、木梨のりたけです。TBS アナウンサー、篠原里奈です。そして、今日のゲストは、ミッツマングローブです。それではここでヘッドラインニュースです。響いちゃったヘッドラインニュース。新宿西口ヨドバシカメラ、東洋熱工業、大谷さんの提供でお送りしました。さあ時刻は6時まもなく34分です。ここからは木梨にほうれん草の会、今月2月の番組をサポートしてくれているのは、うん、リスナーの皆さんにはおなじみ三洋食品の福井直樹さんです。おはようございます。おはようございます、よろしくお願いします。福井さん、はい、今日はあの、目の前に3ついらっしゃる、よろしくお願いします。ありがとうございます。本当にお世話になったり、とんでもございません。なんかお二人札幌一番つながりで、なんかそうなの、去年のね2月にね、そうですね、新潟の雪山でね、はい、あの札幌一番ごま醤油味をどうやってアレンジするか大会みたいなのをね、あのユーミン主催でね、ユーミン主催、ユーミンが苗場でね毎年コンサートやってね、はい、そこで札幌一番大会、福井さん動いてるわね、すごいのよね、
もうぐいぐいいってるわね。いやいや、そうなんて、とんでもないもう仕事でやってるだけですから。ユーミンの超ディープなお姉のファンの子たちがさ、すごい創作料理をこうやって作ってくるんだよ。うわー、そっちのもう皆さんたちだったら、そのアレンジの仕方ってナンバーワンなんじゃないの、味付け。それを一個一個ね食べてね、皆さん食べていただいて、するっていうね、不思議な会議。どこにでも行くわね、福井さん。もう福子って呼ぶわよ。福子はいい名前よ。福見、福見ってのは。あ、はい、ありがとうございます。さあ、スタジオにはですね、そっちで行かないとダメですけど。ラジオ CM で福井さんが美味しそうに食べてらっしゃいました。塩豚骨が来ますかね。来ました。うわ、阿部ちゃんがまた。朝から朝一番もうカウントダウンのラーメン作り、ありがとう。あら、美味しそう。ありがとうございます。今日ものりさん、どうぞ召し上がってください。ありがとうございます。いや、もう食べますよ、はい、いつも食べてるんですけど。そうです、今日は何でしたっけ。今日はですね、塩豚骨ですね。で、塩豚骨ラーメン、目の前にはこう紅生姜があれば、うん、美味しいに決まってるっていうのはね、いつも言ってるわよね。じゃあ朝からみたいな、朝からこういうの食べるのかしら。一番食べたくなる時間じゃない。お酒飲んだ後に。そうそう、ありがとうございます。体内時計ってやつですよね。だってここはだって寝起きじゃないから。そう、昔からこうずっと本当はエンドレスに起きて、そうそう、一番食べてから寝ようみたいな、そういう世代を。起きてじゃなくて、そのまま。そのままですよ、まだ全然締めみたいなもん。そうそうそう、朝の締めみたいな、うん、だいたいそう。美濃さんの番組見てから寝てたんですか。うん、なるほど、そういうパターンなんです、ね。うん、どうかしら、うん、はい。さあ、今月のほうれん草の会では札幌一番の PR をお手伝いするために、はい、福井さん、ちょっと今ずるずる食べないで、今ごめんなさい、大事なコメント読んでるから。すいません、ちょっと大事な企画が。もう会社の人は手でいいでしょ、別に毎日さ。もう爆音でずるるなんて。でもね、なんでいかにしなさい。すいません、はい、福井さんもでも、まあ、こうするし食べたくなるほどちょっと魅力的な塩豚骨ですけれども。俺とね、私と三つが食べるならまだしも。一番会社のママ怒ってるよ。ママ読みなさい。ラジオ風な食レポをリスナーの皆さんから募集していますけれども、はい、三洋 食品さんのラジオ CM で使われている BGM と、はい、サウンドステーカー札幌一番というのはそのままに、皆さん独自の塩豚骨ラーメンの食レポを紹介していきますけれども、ね、はい、はい、その前にですね、ちょっと私、はい、今からちょっとやってみたいと思います。なんかね、3つこういうコーナーが、ちょっとリスナー募集したりして、こういう CM がいいんじゃないかみたいな。で、生食レポコマーシャルみたいな、うん、今生でやってみるね。はい、チャレンジします。しのがチャレンジします。はい、ミュージックスタート。うん、うまい、塩と豚骨のマリアージュ、これはおかわりください。あれ、尺余ったかな、尺余ったかな。すぐ余ったわね。すぐ余った。これは縮れ麺たまりません。札幌一番だぐた。あれ、あんた尺合わせ下手だよ。ごめんなさい、ね、だいぶ巻いちゃいましたね。それでね、そんな顔して、ね、東大も卒業してうまいとか言っちゃダメ。そう、美味しいって怪獣みたいな声出してね、もうで尺余ったかなとか言っちゃダメ。もうそんなこと。ごめんなさい、 IQ 高いんだから。さあ、ね、というところで、それではまあ今のところで平均点ちょっと下げましたけれども、うん、リスナーの作品を紹介していきましょう。ちょっと待って、その前にその前にちょっと3つやらしてよ、ちょっと、はい、3つの生コマーシャルやらしてよ。結構尺長くなかった。結構長いですね。18秒ぐらい。そうよね、だからちょっとこの AMSR 的なものも使って。ASMR はいはい、ね、じゃあちょっと、じゃあ3つが急にね、はい、まあ、この姉さんがどう感じるか、札幌一番を生コマーシャルよ、どうぞ。こってりもちもち、あ、そうだ、ごまの風味も忘れずにね。長いね、やっぱりこれ。札幌一番。尺ね、尺ちょっともうワンクションあったけどね。でもやっぱりこう伝わる、うん、伝わる3つって感じ、いい声でした。しますわ、吐息がね、そう、素敵でしたね。今日何人聞けるのかしら、その生コマーシャル、はい、今日は3人ですね。3人順番に聞いてみましょうか、
それではまずは愛知県在住木梨の会員1335番つよ666さんの食レポです、うん、朝はパン、昼に君、あれ2番目か、違うよ、順番じゃない、結局君が一番なんだよ、朝昼夜いつでもいいんだよ。札幌一番正統派の3つどうかしらね、あのフォークソング聴いて出せないって感じかな。ちょっとなんかこう思いっきりが思いっきりないわざとなのかな、ちょっと日常に寄り添う感じですかね、はい、続いて三重県涼さんの食レポです。札幌一番塩豚骨を食べて、ダンディーな感じで食レポしてみましたとのことです。お聞きください。それでは札幌一番塩豚骨いただきたいと思います。うん、香味野菜に加え昆布や魚介の旨味、そして別点に切りごまもついています。塩豚骨最高。札幌一番強めのやつね。強めのやつだよね。まあ、生のさささっていうのがね。ね、いい評価ですか。会社的にはいい評価。ありがとうございます。あ、いや、さっきの方も良かったですよ。朝昼晩、いつでも。でもなんか福子さん、なんかこう嬉しそう。今日はちょっとね。はい。いや福子さんの、いや、その赤ら顔が本当に大目に塗ってるように。ね、緊張してるいいですね。福井さんポイント高めでした ね。じゃあラストの作品聞いてみますか、はい、最後はですねちょっとメールをまずご紹介します。 お世話になってますザッキーです。去年はたくさんの思い出をありがとうございました、うんうん、札幌一番のラジオ食レポすごく面白いです。そこで今回もしも長州力さんがマネージャーでお婿さんでもある慎太郎さんとラジオ CM に出演したらどうなるのかとふと思い、長州さんが出演された体で録音しました。正統派とはちょっと離れてますがよかったらお聞きくださいということで、それではお聞きください。ちょっと心配だわ。おい慎太郎、仕事できた、できた、やったやった、チャーシュー切れてないぞお前、おい慎太郎、チャーシュー切れてないぞこれ。札幌一番もう送ってこないでいいからちゃんと働いてろもう、はい、なんか噛んでこようとする感じがするわこれ、なんかアレンジしすぎどなたってね、ザッキーさん、なんか運送方面のね、あ運送方面のね、あの俺あの歌歌った、一緒に、うん、オープニングで一緒に歌ったりし、うん、な曲も忘れてたわサンシャインラブのね、ブその曲を、まあ、自分の曲をこうもらって一緒に歌ったっていうのが、うん、まあ、彼がトナミウヒユの、今頃から働き始める人なんじゃないかな。あ、じゃあ富山にいらっしゃるの。富山、いや富山じゃないですね、あの湘南方面で、湘南方面で、はい、働いてますが、まあ、ちゃんと働いてね、うん、お客さんに届ける方だけで十分ですからね。そんなこと言わないでください。え、なんでそんなこと。ザッキーさん頑張ってらっしゃった。あ、ザッキーさんだからあんまり人前では披露したことのないモノマネなの。多分あ運転しながら一人で延々とやってる。なんかねいやらしいね、私モノマネもできんのよみたいなのがなんかこうグッと聞こえてきたから。最初はな、出だしのとこ何もこもこ言って何言ってるか分かんない、もうダメ出しだらけ、うん、もね、お忙しいところありがとうございます。お忙しいところありがとうございます、はい、わざわざありがとうございます。はい、という感じで福井さんに負けない塩豚骨ラーメンのラジオ CM 風食レポの音源をぜひ送ってください。必ず18秒以内にナレーションを収めて kinashi@tbs.co.jp まで。コマーシャルなってんのかしら、こっちでこういうコーナーで。福井さん大丈夫なんですか、うん、こういうみんなから募集してって。あ、全然それは、はい、もう福井さん3つとあの3人で読み1本でやっていけばいいんですよ。え、威力があるからそういう人たちがこうごまがどうのこうのこうやって、はい、こうやって料理した方が美味しいわよって言った方が、はい、多分 この味の良さがもっと出てくると思うんだけど。でもね、さっきの本当に伝わってきますよね、味の良さ。全然話が通じてない。福井さんまだあの2月の途中だけど本当に長い間ありがとうございます。ありがとうございます。え、来週もいるのか。来週あと1回だけ。分かってない。あと1回だけ。そ
してこちらラジオ CM 風食レポ紹介された方には札幌一番の詰め合わせを差し上げます。で食レポということなので、うん、この塩豚骨ラーメンを食べながらレポートをお願いします。そして番組のツイッターではプレゼントキャンペーンを実施します。ハッシュタグ朝から塩豚、ハッシュタグおうちで札幌一番をつけて投稿してください。そして福井さん、札幌一番の今公式ツイッターでキャンペーン実施してるんですよね。はい、木梨の会さん用に金曜日にいつもレシピを開けさせていただいて。あ、そうですか、はい、冬のおうちで札幌一番キャンペーン、はい、キャンペーン中っていうことは3つのプロデュースするお店にもちょっと段ボールでごっそりよろしくね。はい、やりましょう。そしたらね、よろしいんですか、うん、はい、朝6時の札幌一番っていうので作りましょうよ。はい、それで前の晩からずっと入ってるけどね。そうですよ、そうですよ。それは、はい、そうですね、店の権利書持ってきな。ということで、木梨の会に向けた塩豚骨ラーメンのおすすめレシピも毎週掲載しているということです。はい、以上、木梨にほうれん草の会でした。福井さん、来週も来てくださいね。よろしいですか、来週も来てくれるかな。いいと思う。いや、すいません、グズグズになっちゃう。すいません。さあ、ちょっとじゃあここでまた、これもまたヤバい曲って聞いてますね。ヤバい曲なのかな、どういう曲でしょう。これね、カバー曲なんですけど、もともと和田かな子さんっていう方が歌ってて、和田かな子さん今ね、バラが咲いたバラが咲いたの方なんですよ。バラが咲いたバラが咲いた、マキーマキシンジじゃなくてマキさんの奥様よ、ね、あら、そうの方の曲でね、カバー曲です。悲しいハートは燃えている。やっぱ必ず音楽がついてくるのね。そうなの、もうだってずっとそれでやってきたんだもん。そう、それとあともう森竹さんのその女装を見てね、女装を見て、女装を見て、まあ女装は心なんだわ。いやいやいや、私も若い頃からスカート履いてね、まあいろんな女子の役を、コントらしきものとか、モノマネとかも、うん、まあ、長いことやってる。そうだから、ニューヨーク恋物語のそのパロディのコントで乃木武さんがやった桜田淳子のね、あきくんってやつがこんな大きい唇を書いて、それなんでそんなこと言うのよ。なんかこう分かんないですけど、ニューヨークに自分でチャンスつかまなきゃいけないの。よく分まあ、その何つだろう、その側を作り、そのパロディーといえ、その女子スカート履いた時にはなんかその心からその気持ちにならなきゃいけないっていうのは、なんかそれをまあやってたんだけど、それを若い頃三つは、まあ10個ぐらい、もっと違うか年、まあ、三つは見ててくれて、その私の女子がなんか届いてたのね、三つ。もうなんかもう姉さん、もう師匠お姉さんですよ。なんか私遅咲きになりそう。時刻は6時50分です。土曜朝6時、木梨の会。ここで物流は新領域へ、ロジスティードの日立物流がお送りする TBS ラジオ交通情報です。今日は薄井さんね、ひろこさんお願い。はい、警視庁から以上です。ひろこさん、はい、なんかジム通い出したって本当かしら。あら、前から通ってるんですけど。それはどういう、なんかやっぱダンスとかそういう。いや、もちろん頑張りたい。なんかあった時そのためです。ボルトのためやってます。スティック持って頑張ってます。お見事。ありがとう。土曜朝6時、木梨の会。土曜朝6時、木梨の会。番組オフィシャルパートナーの札幌一番、オッズパーク、エコリング、ブレインスリープ他各社がお送りしました。いやー、3つもそろそろ5分ぐらいで終わっちゃうな。もう終わりで最後この曲かい。落ちたら怖いよ水商売ってね。もう掛け声から入るから、もう、もうあの時代を思い出しながらエンディングになりますが、ちょっと一回お知らせ。はい、お知らせ、この後7時からギャオの木梨の会あります。金英子さんですが、ここにこの遠藤さんが木梨サイクルの方に行ってる映像があります。でその後、夜の6時からここに遠藤さんの方の、YouTube 変な形でも一応、まあ、ギャオの木梨の会とちょっとコラボ企画になっておりますので、皆さんぜひ両方見ていただければありがたいです。はい、そうですか。
そのぐらいですか、はい、お知らせ以上です。あとお知らせとしては、うん、ごめんなさい、京都の展覧会で何かあったらあの実行委員長とそして応援団長として、問い合わせの方は武豊さんに行って記者会見とかいろんなあのやったんですけど、それを俺適当に豊かに了解もなく言ったら豊かにとこに問い合わせがバンバン来てるんです、武豊さん誠にごめんなさい でもそれを対応できるのが武豊なんでね、知らない人から電話かかって事務所にかかってきたり携帯の友達の遠い友達からも電話かかって何日までやってんですかとかいろんな問い合わせ行っちゃって豊さんごめんなさいありがとう。そしてもう一つは小栗旬のプレゼントもギャオスの方で、小栗からちょっと旬からなんかもらってきますんで、一つそれもなんか欲しい、あ当たった人にかあれはそっか、持ってきますんでその辺も楽しみにしていただきたいのと、今日ゲストで来ていただいて朝から来てもらった3つのプレゼントも、はい、そうあのマネキン人形ね、うちの家族よ大事な家族を一人ねあの里子に出すわって言ったら誰も電話出やしね本当出なかったね。お家の中でマネキンと暮らしてるの。そう25体よく来てるの。着てたり着てなかったり、いろんなドレス、自分のドレスだったり下着だったり興味あるその世界なのよ圧巻よ。へえ、それはオブジェとして、オブジェとしていつでも使ってやってください。すごい、どういう内装になってんだろうな、その海ちゃん。どういう調和のね、それもねちゃんとあの当選者引いたからね、ああそうだ、送りますよ、な今のところちょっと連絡が取れてないんだけど、そうそうそう、勝手に送るというところで進行していきますので、それは多分ギャオが追っかけると思うんで一つ当たった方はちょっと待っていただきたいと思います。3つからの無理やりのプレゼントありがとうございますいやいやいや、あとそうだ、星屑スキャット、うん、私のあの3人組、はいこれ、はい、ちょっと動きちょっと動きがね、あの久しぶりようやくあの再開できそう、コンサート3月13日、うん、仙台ピットで、20日名古屋ウィンク愛知ホールで静岡行って兵庫行って東京は4月の22日中野サンプラザ。おしょえ中野サンプラザいつ4月22日木曜日ちょっとこれ行くわ、私お願いしますね。ちょっとドレス何にしようかしらそうですね、お引きずりでアミッツ3人組ちょっと見てみたい、ちょっと勉強しに行きたい。すごいステージなんかを、めくるめくステージ、やっぱ自分のそのいつもの見てる3つのテレビのお仕事とは別にこっちも本線、ダブルの本線っていうのが、ダブルの本線これはそうやってますよ。もうこれ3つそのお客さんウィンクとかしちゃうのお客さんどういう人たちを来てるの。お客さんあの脚力の強い中高年そっちがベースの年代で、うん、すごいわよ本当にそうですか。夜のお仕事の方たちもやはり3つのあそうね、地方とかはね、うん、結構来てくださる、でそのまま同伴したりとか、そういろいろやってくださってね、楽しいですよ。楽しい動きしてますね、やっぱ動いてますね、仕掛け早く、やっぱ3つなんか、うん、やっぱねすごい人ってね早いね動きね、こうそれで、エンターテインメントの世界を、うん、お客さん今大丈夫なのかしら。そうだから半分とか入れつつで、うん、そういうのでそうしっかりね。じゃあそのためのリハももう間もなく始まるの。もう本当に今 まさに始まったぐらい。そうですか、うん、じゃあ3つの動きも、ぜひとも3人組やりながら新しい3人の、3つとマッツ3つこと三つ子とマツコ、ね、一回統一しないといけないから。三つ子マツコのりこで、ね、ちょっとまたそっちの、動きも、3つに、まあ、先行して手伝ってもらいながら、動いていきたいと思いますね。ね、3つよろしくお願いします。楽しみにしてます。ありがとうございます。皆さんもちょっと楽しみにして、また新しい動きしますんでお願いします。そして、これもいいのもうちょっと近々なんですが、サッシーと私ノリとリノも動き始めてますので、レコーディングがサッシー終わっております。そして私、もこの間ちょっと仮で分かんないんですが、そっちの方も動いて音作りを仕上げに入っております。その辺も秋元康さんと多少動いていきたいと思いますんで、お楽しみにしていただきたい。3つありがとう。どうもありがとうございました。じゃあまた来週。